学校でのいじめに耐えられなくなり、少年は痛くない死に方をネットで探した。すると復讐代行の広告が目に入った。後ろの耳が聞こえない母親を見て、少年は泣きながら携帯を取った。だが次の瞬間またためらった。しかし3人の不良が現れた時、少年はまた死を考えた。家で静かに死のうと思ったが、魚を売る母の姿を見てしまった。얼마나 하는데 왜 말을 안 해요? 장사 안 해? 여기밖에 가게가 없... 괜히 나만 나쁜 사람 만드네. 들리지도 않으면서 무슨 장사를 한다고. 많이 파세요. 死のうとする気持ちはまた消えた。少年は模範タクシーに連絡した。その復讐チームは5人組だった。リーダーは判断役のチャン代表。依頼を受けるとすぐ任務を出した。腕の立つキムドギが現場へ向かう。少年の名はパク・ジョンミン。魚を売る耳の聞こえない母に育てられた。転校してから不良に目をつけられた。不良は魚臭いと言ってからかった。ジョンミンは母を手伝ってると説明したが、それはただのいじめの口実だった。目的はただ人をいじめること。優しい性格のジョンミンは標的にしやすい相手だった。取り巻きの2人はボスに気に入られようと彼を殴り続けた。ジョンミンはいじめの理由も分からず、担任に助けを求めようと思った。 선생님한테 얘기해도 소용없었어요. 전화 오면 처음엔 다들 힘들어. 서로 어색해서 그런 거니까 네가 좀 더 양보하면서 친해지도록 노력해봐. 응? 근데 이게 무슨 냄새냐? 너 옷 좀 자주 빠는 게 좀 좋겠다. 야. だが通報が不良にバレてしまい、言うことを聞かない罰として3人は彼をカラオケに連れて行った。靴床で何度も叩きつけ、服まで脱がされた。体中傷だらけになった。黙って我慢すればいつか解放されると思っていた。だが人の悪意を甘く見ていた。 일부러 오토바이 사고를 내건 보상금까지 가져갔어요. 耐えられなくなったジョンミンは通報した。だが警察は先生に電話をかけと学校でいじめ委員会を開くように言った。警察は彼を軽くあしらった。家に帰ると不良たちが訪ねてきた。彼らは友達のふりをした。母親は事情を知らず3人をもてなした。息子が事前に知らせなかったと怒り、食事が質素すぎた時にした。ジョンミンの絶望した顔にも気づかなかった。 잘 먹겠습니다. 혼자 생선 가게 하시려면 힘드시겠어요, 어머니. 칼 같은 것도 조심해서 다루셔야 돼요, 어머니. 맞아요. 찔리면 큰일이잖아요. 내일 학폭이 소집됐다던데 잊지 않게 나와라, 정민아.